どうも、スノーマンです。今回はですね、クイズ正解はラウールをお送りします。イエイ、ラウールクイズ、ね、やった、ついに来た。この企画は実際もうね、今4人目なんですよ。浩二と、そう、佐久間と、伊達様がね、この企画には挑戦しましたけど、はい、これは楽しいと思いますよ、はい、でも、まあ、今回さ、もしかしたらこの企画を初めて見る方もいるかもしれないので、はい、ちょっと簡単にね、ルール説明の方したいと思います。まあ、クイズが、まあ、ラウールがね、考えてクイズを出してくれますが、ただ正解すればいいというわけではありません。たとえね、こうクイズの答えが合っていても、ラウールと答えが違った場合は、正解になりません。あくまで正解はラウールですという、メンバー愛が試されるよね。そう、試されますよ、この曲は。ラウールがカラスは白って言ったら白なんだよね。そうなのそういうことなの、今回は。ちなみにラウールはこの中で誰が一番こうラウールの今気持ちをね、こう分かってくれてると思いますか。誰だろう。さあさあさあ、おお、やっぱタイ。そうだよなだろうな。今タイっていうワードが聞こえたんだけど、まあ確かにね、メメとラウね、一緒にいるもんね。ちょっと待って、あれ、今サクマフリーズしてるよ、ほら。え、画面が止まってる。サクマフリーズしてるよ。自分でやろ、めっちゃ俺ほんまにフリーズしたと思ったわじゃあラウール、なんかご褒美とかあんの。ご褒美か。え、あれじゃない、金のラウール届くんじゃない絶対金のラウール届くの。どこに確定だよ。金の佐久間送ってねえからな、まだ。金の佐久間届いてない。金の佐久間いらねえ金のラウールだったら欲しいけど、佐久間はいらんな。おかしいだろ。いくよ、やるしかない。第1問、こちら。僕の今一番欲しいものは何でしょう。欲しいもの。何やろ。なんでわざわざこれにしてるかっていうと、やっぱ言ったことあるからなんだよね。今ね、もう絶対聞いたことあるし見たこともある。それってさ、使ってるところを過去に見たことある。まあ俺らあると思うよ。最近はもらってない。それじゃあ、もらったことはない。あ、未だに。じゃあなんか分かった。俺分からへんねんけど。ちょっとヒント言い過ぎた。はめられた大人に。笑ったせーの。どう、佐久間は。あ、なるほど。あれ、全員違うんちゃう。何何何何。なるほどね。全員違くない。 OKOK、 正解者は一人います。お、分かったわ。分かった。こちらです。ドレン、セグウェイ。そうだな。そうだな。正解、正解誰。メメ。セグウェイ。メメか。うわ、すげえな。そうだ、最近ハマってたわ。ハマってたわ。確かに。ジャニーズ事務所にさ、あのセグウェイ置いてあるじゃん。あれをめっちゃ回してたの、俺が。うわ、確かに。めっちゃ楽しくて、そう、欲しいなって。佐久間。何。佐久間。画質こっちだ。あ、これ何これ。ガオンキ。セグウェイ。当てたのすごいわ。でもガオン、すごいよ。第2問、こちら。僕を動物に例えると。はい、これは簡単やん。これは簡単。え、嘘でしょ。これやんの。じゃあなんかさ、なんか公式でさ、出てるっていうかさ、なんかあるよね。分かる。それやろ、もう。いや、言ってること分かるよ、めめ。あ、あれか。オッケーオッケー、それだ。じゃあいくよ、せーの、どうぞ。ティラノサウルス。うわー、それか。ティラノサウルス。お、正解はティラノサウルス。イエーイ。T-REX。 でもこれ多いんだけどさ、 T-REX も正解だね。そのさ、紹介ラップってあるじゃん。阿部ちゃんが作ってくれたんだけど、そう、その韻の中でこのティラノサウルスっていう単語が出てきたんだと思うんだけど、This is ラウルね。なんで俺はティラノサウルスなんだっけ。ラウールがその、うん、なんか例えばステージ上に立ったりしたら、うんうん、なんかその場を制する力を持ってるなって思って、深い。それがティラノサウルスっぽいなって思って。楽しい、ちょうどこの企画。気持ちいいな気持ちいいな。ラウール、
陰を踏めてたしね。すいません、多分僕だけ間違えてますね。ゴールデンレトリバー。あれ、そうやね、見てや。ショッピー間違えてんじゃん。紹介ラップの歌詞のこと全く忘れてた。まあでもシンプル、この世で一番可愛いものは。そんな決まってんじゃん。決まってるやろ。そんな決まってんじゃん。これはどういうことなの。だからその一言言うと、正解はラウールだよっていう話。まあそうだな、それだけ。まあそうだな。そうだな。はいはいはい、わかりました。もうね、あのね、正解がラウールとか関係ねえから。そう、もう俺が可愛いと思うもん書くから。阿部ちゃん方式にしていい。あのなんか伏せて、うん、ちょっととりあえず見たいなみたいな、うん。あ、いいんじゃない、ラウル楽しんでいいよ。いいよ、せーの、はい、なるほどね。ラウルが楽しんでおります。ラウルが楽しんでおります。楽しそうだな。こんな気持ちいい企画ねえぞこれ。じゃあ正解を出そうかな、パッと先にね。してよ。楽しそうだな。まさかな、自分で出すんだもんな。生き生きしてる。気持ちいい。自粛中一番生き生きしてる今。いや、ワクワクしてんな。ちょうだいちょうだい。この世で一番可愛いもの、それはこちら、僕です。あ、イエーイ。おい、みんな正解じゃん。イエーイ。いや、ちょっと待って、ちょっと待って、ちょっと待って、佐久間君ちょっと答え見してよ。佐久間君、え、佐久間、佐久間オープン。いや、え、ほら見て見て、ほら、え、じゃあこれよく見て、よく見て、よく見て、ずるい。ずるいわ。まあでもね、ちょっとその可愛いのジャンルが違うかな。だからその違うんだ。バブイだから、ショッピーは。バブイ。ショッピーが今着てるこの T シャツのこの色、見たことある？これ。え、見たことない。これはバブイ。これバブイっしょ。これもうメロンのアイスでしか見たことない。お前ミントグリーンだよ、お前。ミントグリーン。ミントグリーン。ミントグリーンを着る人おらんでしょ。ジンプしか着れない、これは。全員正解やね。うん、ちょっと本当、待って、コウジ君なんて書いたの。え、俺もラウルって書いたよ。え、ちょっと見してよ。何で見せたの、一緒やで、ほら。え、ほら、あれ、どうした、あれ、俺のメイや。メイ、あ、メイね。まあ、可愛いよ、メイね。メイさん可愛かったんだ。だから、まさか自分のこと書かへんと思うや、そんなん。ラウルさ、俺のメイにあったの、唯一。あ、そう、いいな。そう、だからもしかしたら揺るぐんじゃないかなと思って、俺のメインの可愛さに。じゃあ、ということは誰正解？メメとフッカさんと伊達さんと阿部ちゃんと4人が正解。さっくんも、さっくんもや。しかも見て、阿部ちゃんのさ、これめっちゃいいんだけど、あの、お前だよハートって。うわやばっ。だるお前。だるお前。だるお前。ということで、もうちょっと、はい、はい、ショートはラウル、何何、さすがにちょっと俺いじってもらわないと、あの、ごめんごめん、滑っちゃう、滑っちゃう感じなって。俺なんでラウルじゃないの。え、何何、まだあったの。いや、もう正直この流れ的にこっから面白くすることは無理だから、一応見せて。いや、やってくれ。あのさ、それ出し方がめっちゃおもろかったわ今。いや、これはね、いじってもらわんともうあかんね、これは。そうだろ、お前。危ね、そう言わしてた、その俺だぞ、お前。なんか気持ちよすぎて、そのボケとか見落としまくって。じゃあ、翔太には後日改めて金の佐久間届ける。いらねえんだって。いるんかい。え、今な誰が何位で何位。メメが3ポイントか。だから、うん、ちなみにその追いつくようになってます、やっぱこのゲーム。やっぱお約束ってやつね。次の問題、正解はまずないっす、まだ。え、お、え、一緒に考えるやつ、皆さんで作ってもらいたいなっていうことで。なるほど。こちら、僕の好きなところ。何それ。え、で、これはね、ってのは何。その、俺が嬉しかったあれに応じてこう得点がつきます。なるほどね。なるほど。めっちゃ嬉しかったらもうその一気に逆転できちゃうかもしれないっていう。このあの1個じゃないといけないの。いや、全然1個じゃなくていいよ、それは。めっちゃ笑っとるやん、ラウ。じゃあ、ふっかさんから年齢順で。ほ、お、どういうことだ。ん、正直僕はないんすよ。うん、なんかその、なるほど、やっぱこうラウルという人がもうまずまあこの世にね誕生して、あ、このスノーマンとして一緒にやっていくっていうもう段階で
もう僕にとってはもう家族なわけですよね。だからもういて当たり前、存在してて当たり前だから、俺はもうラウルというこの文字、このラウルっていう文字に全てをかけたっていう、はいはいはい、あれ、ラウル感動してるね、はい、めちゃめちゃ感動してる。バーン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 、まだ1個目やからね。じゃあふうかさん、これ、うん、2ポイント、うん、うわ2ポイントということで、じゃあ佐久間くん聞いちゃおうかな。はい、一緒にゲームしてくれる。かわいい、シンプル嬉しいやつね、これ。うん、そう、なんか、そう、ゲームをさ、みんなでやるとかってなかなかそんなない感じなんだけど、意外とこう、ラウとかメメがすごい俺のことゲームに誘ってくれるの。で、それが嬉しいの。さかくん、お、いい、陰キャかよ。2ポイント。頑張った。2ポイント。はい、さっく2ポイント。はいはい。で、ショッピー聞かせて。やっぱね、ちょっとこういう明るいキャピキャピしてる一面がある中で、うん、このギャップに僕はいつも燃えてるんですよ。おおお、はいはいはい。気持ちいいくらいの発言力。おお、はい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 、なるほどね。いいじゃないですか。やっぱこうね、いっぱい人数がいるし、いろんなね人たちと打ち合わせする中で、結構ラウルのこのズバッとこうひねらないまっすぐな発言って、俺すごいね、毎回打ち合わせ中に感動する時が多いのよ。おお、やっぱなんかそこが普段のこの年齢とテンションの見合ってないいい部分なんだよね。おお、うん、そこにすごい俺はいつもねギャップ燃えしてるんだよね。お、いいね。センキュー、センキュー、2ポイント。やっぱね、そう、え、2? 2ポイント、センキュー、2ポイント。いや、平等に2ポイントだよ。ふざけんなよ、お前、同じ。じゃあ、2が最高なのかもしれないよ。じゃあ、ここちょっと、もうほんと庶民にお言葉いただいていいですか、本当に。あ、はい。おお、スノーマンとしてのラウル。おお、大人だ、大人の感じ。はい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 。スノーマンとしてこうね、電話で喋ってる時のラウルもそうですし、パフォーマンスをする表現力、パフォーマンススキル、そういうのを全部ひっくるめてスノーマンとしてのラウルです。おお、いいね、はい、ありがとうございます。ありがとうございます。聞いててわかるわ。 A グループや、はい、2ポイント。おっ、2ポイント。みんな2じゃねえか。みんな平等に。そういうとこだぞ。おそういうとこだぞ。気象予報士の阿部ちゃん、はい、お天気です。あ、中継してるね。あの、さっきの紹介ラップのティラノサウルスに通ずるものがあるんですけど、僕はこちらです。お、安定した存在感。おお、字も安定してますね。あ、字も綺麗。字も綺麗だね。うんうん、その目を引くものがあるラウル。おお、言葉も動きも、なんかラウルは今すごい若いけど、なんかその時の自分にできてたかって言われると全然違うから、そこはすごい尊敬してます。いいね。じゃあ阿部ちゃん、それその、はい、回答2ポイント、はい、おー、2ポイント。小池君はね、まあ先ほどね、あのボケちゃったんでね、お、まあ、ちゃんとみんなと真剣にね、こういうのはあまり伝えれないので、うんうん、じゃあ、はい、素直な言葉をくれる、はい、うんうん、次ね、甘えてくれるところね、はい、はい、プラス俺も甘えさせてくれるところ、はいはい、うん、これは結構重要でね、たまにこうラウル相談とか乗ってもらえるからね、ラウルが、はい、こう年下のに相談乗ってくれるから、もうすごいありがたい、俺からしたらね、はいはい、そして次ね、自分の限界を決めない、これね、おお、なんかここでもう終わりっていうのがないというか、なんかもう満足しないよね、うん、そしてね、自分をちゃんと持っている、まあこう似てるけども違うね、はい、まあこう自分の意見もちゃんとこう持ってて、パッと言えるのがすごい、これはショッピーと一緒ね、ちゃんとした意見が言えるところ、これも素敵やん、尊敬ね、これ2ページ目ね、まだ2ページ目、これはちょっとでかいぞ、今のは。10代とは思えない、まあ、これ普通にこうファンの人の意見も入れてんだけど、うん、10代とは思えないこう色気、はい、いや確かに、これを忘れたか。でそして最後ね、まあ、あとシンプルにこう、こいつポイント取りに来てんな、出会ってくれてありがとうねという。ポイント取りに来てるな。え、待って待って、いやいや、普段見えないから5ポイント、5ポイント、5ポイント、
5ポイントは高いって。あ、じゃあ言います。はい、ちょっととりあえず、まあ、読んでほしいかな。読める、うんうん、身近な人を大切にするとこ、うんうん、親を大切にしているところ、うん、センスがあるとこ、うん、かわいいとこっていうか全部。うえなんかステージ上こうなんか、はいはい、アイドルをしてるラウールは、まあ、もちろんみんなが見ての通り、はいはいはい、かっこよかったりかわいかったりすると思うんだけど、なんかその裏で、うん、こう一個人なんか16歳として見た時になんつうんだろうな、16歳とは思えないなんか男としてのこのセンスがあるというか、はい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 、なんかまあスノーマンっていうグループに、まあそのラウールがいるいないっていうのはもうなんかすごく大きいことなんだなって、うん、4ポイントこれ。おーおー。いやなんか甘いな、やっぱ後半になるにつれてあのちょっとハートがなんかホロホロしてきちゃった。いやーはい、というわけでこれで全問終わりましたけど、はいはい、いやー素晴らしい企画だね。どうでした？ラウールどうだった？これは気持ちいい。ちょっとやばいねこれ。最高の休日だった。今後、うん、まだあと5人やってないでしょ？はい、はい、やってないですよ。来ると思うんだけど、こういう問題をやるとちょっと楽しいかもしれない、うん、じゃあ最も、ラウルに近い男はっていうので1位をこう発表していただきたいんですけど、はい、それでは発表。最もラウルに近い男はドン、目黒蓮です。宣言通りや。さすがですね。目黒蓮です。シンプルに目黒蓮でございました。シンプルですね。なんかもう自分でも怖いぐらい分かっちゃった。いやすげえよ、怖いぐらい分かっちゃった。なんかもうほんと、うん、みんなからその愛情を再確認できたので、等身大の金のラウールはあの全家庭にお送りします。あ、楽しみ。ありがとうございます。で、少々に個人的に金の佐久間も送っとくね。あ、それが一番大事。ちなみに、シャッピーは金の佐久間俺もな、ラウルって書こうとしてんけどな。後からとかいらんから。いや、だとラウル可愛いもん。いや、違う違う、大丈夫。俺の名義って書いちゃったからもう。いや、なんか書くのが恥ずかしいねんな。ほんまに好きやから。言い訳すんな。うん、ごめん、そういうのいらないんだよ。自分で書く方が100倍ぐらい恥ずかしい。確かにな。